今回はロレックスの DMT マスターシリーズの1本をご紹介いたします。 DMT マスターシリーズは1955年に発表され、2つの異なるタイムゾーンの時刻を同時に表示できるよう設計され、本来は世界を縦横無尽に飛び回るプロフェッショナルパイロット向けのナビゲーション機器として開発されたモデルになります。1950年代のロレックスは陸のエクスプローラーと海のサブマリーナが実用性に優れた時計として高い支持を得ていました。しかし大戦後の航空技術が目覚ましく発達していた時期に、航空便のパイロットたちは2つの異なるタイムゾーンが確認できる時計を求めていたというニーズが、55年に発売されたモデルが GMT マスターでした。本日ご紹介する GMT マスターは1960年代に製造された GMT マスターになります。12時1下にロレックスオイスターパーペチュアル、6時1上に GMT マスターの表記があります。24時間でダイヤルを一周する GMT 針と24時間回転ベゼルが特徴的です。ケース素材は鉄が直接外気に触れず錆びにくい特性を持つステンレス。ケースの形はラウンド型です。針はメルセデス針で、ドイツの自動車メーカーメルセデスベンツの3ポイントレッドスターに似たマークが地震にあしらわれていることから、この呼び名がついたと言われています。ロレックスらしさを味わいつつ、異なるテイストも楽しめるデザインの一本となっております。